今日のフイナムの YouTuber はですね、スタイリストの小澤博さんにお越しいただいております。こんにちは、小澤です。はい、で今日はですね、いつもフイナムの YouTube でやってるスタイリストさんの愛用品を聞くスタイリストの定番品っていう、はい、連載の企画になりまして、今日は例のごとく小澤さんにも普段から愛用されているものをお持ちいただきました、はいはい。ちなみに小澤さんはよくお買い物とかはされる方ですか？なんか比較対象がわからないけど、人からは相当買ってるねと言われてはいるから、うん、はいはい。ちなみに今日はその、愛用品っていうことでしたけど、昔からこう長く使ってるものも定番品と言いますし、最近こう自分のスタメンに入ったものも定番品と言えると思うんですけど、小澤さんが今日お持ちいただいたので言うとどちらがなんか多いですか？後者なんだけど、結局新しく買ったものを着たくなるっていう。だから前から買って持ってるものはもちろんあるんだけど、それがそのシーズンにこう出てくることはあまりない。なんかこうなんだろうね、例えばサッカーで同じ実力のあるミッドフィールダーだったらベテランよりも新人がフィーチャーされるっていう、割とそういう感覚でものを選んでものを着てるという感じですね。ちょっとそのサッカーの例えもありましたけど、で比較的新入りの、そうですね、ルーキーイヤールーキーイヤーのちょっと定番品をご紹介いただければと思います。はいはい、よろしくお願いします。お願いします。はい、まずアウターとして持ってきていただいたのが、今楽にかかっているそのデニムジャケットだと思うんですけど、まずブランドから教えていただいてもいいですか？こちらは今季2024年春夏のドリスバンノッテのウィメンズコレクション、ウィメンズなんだ。もうパッと見の形がすごい面白いなっていう、確かにね、感じですね。小澤さんはこれに惹かれた理由っていうのはズバリどこにあるんですか？ファッション好きの人だったらご存知だと思うんですけど、ドリスバンノッテン本人が今度の6月、今月か、来月かなの25年 SS のコレクションで彼自身は引退すると、で結構みんなじゃあなんかこう片身みたいな感じでドリスいろいろ探してて、ご多分に漏れず僕もそのうちの一人だったんだけど、どうしてもこの 24SS のドリスの中で自分がこう頻繁に着れそうなものが見つからなくて、っていうのが一つと、あとそのジェンダレスって言われるそういう言葉がこうなんか世の中にこうはびこる前から、ウィメンズをね割と買ってたんですよね。なんかその当時はそんなにオンラインもないんで、撮影で例えば海外に行った時に日本で展開してないウィメンズの一番大きいサイズを買うとか、でその流れでウィメンズなんかないかなと思ってオンラインで見てたら見つけたのがこの G ジャンので購入しました。もともとドリスはお好きで？いや、なんかね似合わないんだよね。何着ももちろん持ってるんだけど、ドリスバンノッテンってちょっと繊細で、なんか例えば刺繍とかプリントとか、あとシアーな素材とか、割と僕が好きなちょっとこうトラッドっぽい感じとは、なんかこう真反対にあって、なんていうのかな、物は買ってない。ただなんかその一時パリにずっといた時はショーは必ず見せてもらっていて、数あるブランドの中でもドリスバンノッテンのショーって本当にいいクオリティというか、それの印象も強かったんで、なんか一着買っときたいなっていうんで、これを買ったという感じです。で、そんな記念すべき、ドリスの、思い出的な形の購買だと思うんですけど、形もやっぱりすごい面白いですよね。そうですね、ギャザーが入ってなんかね、いろんな特徴があるんだけど、まず一つは腕がめちゃめちゃ下についてるっていう。あ、本当だ。普通肩の線があったら腕ってこの辺につくんだけど、めちゃめちゃ下についてるんですよ。本当ですね。デニムジャケットってなんか T っぽくなりますね。そうだから、これ冗談抜きでなんだけど、袖通そうとすると普段あるところにこう手を入れようとするから何回袖通しても腕に入らないんだよね、その服。すごいなと思って。なんかそのウィメンズを買うとそういう新しい発見があるっていうか、メンズってどうしてもこう
基本的なオーソドックスなラインからなかなか外れないんだけど、はい、ウィメンズってもうそこから根底から覆されてるんで、うん、あのそういう意味でもなんかこれ買ってよかったな、うん、まあ、だからさっき言ったように一番大きい特徴は袖付けがちょっと変なバランスになってるっていうのと、あと前のところが折り返したようなデザインになっていて、多分普通 G ジャンってここにこうなんていうの、あの切り替えになって最後のこうベルトの部分があるんだけど、それをこう折りたたんで内側に入れてるような、まあ実際はこうダーツになってるんだけど、でそれに対して後ろはあのこうリブというかゴムが入っていて、まあ着るとこう背中がこう丸くなって腕も下に向かってこうブワーってついていて、で袖も太いんですよね。普通の G ジャンって多分この辺でこうタックが入っていて最終的にこれぐらいの袖口になるんだけど、それがそのままズドンってストレートになってるんで、僕が着てももうなんかこう手が隠れるぐらいのバランスなんだけど、で結局これってまあウィメンズのラージなんですけど、日本では展開しないサイズなんですよね。そうだ、それもあってまず被ることはないだろう、あとはまあさっき言ったメモリアル的な要素と、あのまあウィメンズを着る面白さみたいなことがこう相混じってこれにたどり着いた。デニムって武骨なアイテムじゃないですか、だから普通はあの温数っていうかその生地の厚さとか重さもすごいしっかりしてたりするんだけど、これはまあ女性のためのものなのでかなりライトウェイトになっていて、そうだからこういう多分ドレープが出たりすると思うんだけど、なんかそういうこうあの女性の持つ特徴をすごくこうワークウェアの中になんかデザインされて一つにこう集約されてるアイテム、続いてトップスということで、はい、シャツ、ブルーのシャツが2枚ありまして、はい、まあ、1つが半袖で1つがボタンダウンの長袖ということなんですけど、はい、これってどういうくくりというかテーマみたいなのってありますか？まあ、今画面見ていただいている方は、まあ、何の変哲もない青いシャツじゃんって思うと思いきや、実はなんかこう背中に特徴がありましてですね、はい、これも背中がばっくり開いてるシリーズのシャツっていう切り口で2着持ってきました。ちなみにこれはブランドは違うもの？そうですね、買ったシーズンも違うんだけど、本当たまたま似たようなトーンの水色青のシャツをたまたま揃ってしまったっていう、はい、感じです。まあ、結構後ろから見ると大胆ですけど、うん、小澤さんはこれはどういう風に着られるんですか？なんか二面性っていうか、はい、実はみたいなところに洋服の面白さがあるなと思っていて、はいはい、例えばなんかこうロゴ入りの服だったらそのロゴのブランドになっちゃうんだけど、はい、一見するとどこのものか分かんないとか、一見するとおとなしいんだけど実はみたいな感じで、はい、ここのブランドだったとか、なんか背中がばっくり開いてるとか、なんかそういう意外性みたいなところを、まあ、自分のスタイリングでもお店の経営でも、まあ、自分の私物でも意識して買い物してる。なるほど、はい、ちなみにこういう背中がばっくり開いたシャツっていうのは今までお持ちでした？いや、こっちのね長袖の方を、はい、一昨年ぐらいに多分買って、うん、ですげえ面白いなと思って、はいはい、でこっちは今年の春夏のものなんだけど、うん、こっちも買い足したっていう、はい、うん、なんかコーディネートの幅が広がりそうというか、僕はこういうシャツ着たことないんで、うん、どういう風に着たらいいかちょっと想像がつかないんですけど、はい、なんかそれをうまいことを着こなせると、また普通、前を見せるじゃないですか、シャツとかってこう開けて、うんうんうん、後ろが見せられるって考えたことなかったんで。確かに確かになんかね、知らない人に声かけられる服なんだよねあなた背中開いてるわよとか、はい、あなんか素敵なシャツ着てるわ、まあ大体おばさんなんだけど、はいはい、そういうのってに声かけられるし、うん、どこのですかってファッション好きな人に聞かれたりとかです、はいはい、まあ、ちなみにこっちの長袖の方は、はい、京都のトゥモローランドで買った、はい、なんかねヴィンテージの洋服をリメイクしてるウィメンズブランドがあって、ニューヨークの、はいはい、
なんかそこのやつらしいんだよね、シブリングっていう、はいはい、まあ継続して扱ってるのかどうかは分かんないんだけど、だからボディ自体はメンズのオーバーサイズのシャツ で、はい、でそれの背中をこう開けてデザイン加えて、これはね女性ものなんですよ一応、カテゴリーとして。でこっちはソフトハイフンっていう、はい、まあ、前はミスタージェントルマンっていう名前でやってた吉井さんがデザインしてるところので、展示会で一目惚れして個人を出したアイテムとなってます、はい、夏も涼しそうでいいですね。まあそういう話になっちゃうんだよね結局ね。そうだからどうだろうね、なんかそのレイヤードして着るんだけど、もちろん背中丸出しにするわけにもいかないし、はい、まあ、そのレイヤードの仕方でいろいろバリエーションが面白いのかなっていう感じです。いや初めてだよね、かもしんないです。こういうそもそも世の中にこんな背中空いてる服、まあウィメンズは分かんないけど、うん、メンズで一見こうちょっとトラッド風味の服でこういう大胆なバリエなんていうのアレンジは多分あんまない気がしますね、はい、うん、確かに前歩いてる人がこのシャツだったら結構おってなっちゃうかもしれない、うん、確かに確かにそうなんですよ。なんか声かけるのも分かるなっていう。ああそう本当そんな感じ、はい、ありがとうございます、はい、続いてはパンツっていうカテゴリーでお持ちいただいたのが、はい、ショーツ、ね、そうですね、さっきのシャツと同じで、はい、複数お見せすることで、うん、なんかこう全体感をなんか伝わるといいなと思って、はいはい、ちょっとリクエストは、まあ、本当だったら1個ずつなのかもしれないんだけど、ちょっと複数持ってきちゃいました、はいはい、テーマ、こちらもテーマをお伺いしてもいいですか。このテーマは なんて言ったらいいのかな、なんかね膝下丈とかボリューム感のあるショートパンツ、はい、うん、ボリュームショーツみたいな感じですかね、はいはい、いやでも、はい、シルエットがもう、まあ、明らかにおかしいもんね、バギーだなっていう。そうだからなんかこれもさっきと同じでウィメンズ的発想のところから来てるのかな、あんまりその男女っていう性差を超えた、まあ、今ように言うとジェンダーレスなアイテムで、はいはい、まあ、実際ウィメンズも混じってたりとかするので、うん、なんかそういう新しさ、なんかその既成概念から解き放たれたファッションの自由さみたいなのを割とこう自分のワードローブの中でも表現してるなっていう感じです、うん、はい、まあ、素材もいろいろで、そうですね、こちらからここからいきましょうか、はい、ね、ちょっとシルエットだけじゃあこれがボッテガベネタなんです、はい、まあ、見ての通りですよね、完全なペインターパンツっていうかペインターショーツ、うん、ここにハンマーループとかついて、はい、ここに、まあ、ポケットもついているので、はいはい、パッと見は例えばなんだろうな、カーハートとか、うん、ディッキーズをチョップオフしたパンツにも見えるんだけど、はい、それをこうハイブランドがやってるっていう面白さがあるかな、うん、でこれは履くともう完全に膝が隠れて、はい、なんていうのなんかね半分冗談で勝俣丈と呼んでいるんだけど勝俣国和が履きそうな丈のパンツですね、はいはい、うん、それでもなんかそのカーハートの例えばそういうショーツとかって、うん、まあ、いわゆるスケーターっぽくなったりするじゃないですか、はい、やっぱボッテガだとちょっと違った見え方になりますか。最終的には違うんだろうけど、うん、パッと見はそんなに変わらなくて、うん、なんていうの、ハイブランドのロゴなしのものを着る人たちの感覚がちょっと分かったな、うん、まあ、あんまりハイブランドも買わないんですけど、はいはい、でもこのボッテガベネタはなんかボッテガベネタらしいっていうか、まあ、すごい細かいんだけど、ボッテガってV がモチーフなんで、はい、ここのベルトループのここのステッチに V って入ってたりとか、あとボッテガベネッタってグリーンじゃないですか、はい、ロゴのイメージとか、うん、でここのボタンが緑になってたりとか、あと三角がモチーフなのでタグが三角とか、うん、なんかそういう細かいなんていうのかな作りがすごくいいなっていう、で多分ディッキーズのもし仮にワークパンツがあるとしたらチョップオフしてもそんなに変わんないんだよね、多分シルエットとかは、はいはい、まあ、きっと生地がいいとか、まあ、そういう細かいところの積み重ねなんだけど、うん、まあ、これはこれでそういうハイブランドの良さがあるなっていうアイテムですね、うん、はいはい、続いて真ん中の黒のがちょっとナイロンっぽい、はい、これね多分ね実際はコットンだと思うんだけど、
これも、まあ、ぜひ広げて見せたいみたいな、はい、まあなんかお願いします。こういうこれこういう感じですね、うん、すごいなんかクレイジーな、もうショーツの概念超えてますね、はい、これはまあどっちかっていうとキュロットスカートとか、うん、そういう言い方の方が近いかもしれない、はい、うん、確かに履いたらもうスカートっぽく、そうですね、はい、まあ、実際これウィメンズなんですよ、はい、なので女性が履くべきアイテムを、うん、まあ、一番大きいサイズをやっぱり購入して、はい、男である僕が履いてるというものになります、はい、ちなみにブランドはどちらですか。これコスですね、はい、そもそもショーツ膝下派ですか、うん、小沢さん両方持ってんだよね、もう短いところからミディアム丈からこのなんてスーパーバギーまで、はい、正直あらゆるものを持っていて、うん、割とすごい短いのが自分の中で流行った時期もあって、はい、なんかマッケンローのなんていうの、分かる分かんないよね、つまり1980年代90年代ぐらいのテニスプレーヤーが履いてるぐらい短いやつも一時ずっと履いてて、でまあ例えば何パタゴニアのバギーショーツみたいなのももちろん何個も持ってるし、割と普通のサイズもあって、で最近はちょっとこれが面白いなと思ってこういうなんかブカブカなやつを買ってるっていう、まあ今気分、そうですね、はい、はい、最後はデニムですね、はい、はい、3個目が、まあ、これも広げてぜひ見せたいんですけど、まあ、こういうこういう謎ですね、股下っていう概念がないというか、そうそう本当にこれはもうめちゃめちゃ衝撃で、はい、このデニムショーツを買ったからこっちにつながっていく、これがねきっかけなんだよね、はいはい、これがきっかけです。それはいつぐらいに購入されたんですか。これ去年の春夏だったんじゃないかな。でも最近ですね。そうクラスっていう、まあ、日本のブランドで、はい、デザイナーの堀切さんっていう人がやってるんだけど、すごいもう何十年も前から知ってて、はい、まあすごくこうセンスがいい人で、感覚もインディペンデントで、他がやんないことずっとやり続けてるんだけど、はい、これはもうなんかある種極みかなみたいな感じですね。いやなんかもうシャツといい、まあ、このショーツといい、ちょっとあの見たことないやつ、あ確かに出てくる、確かにそうっすね。ちなみにこのさっきの例えばシャツとこういうショーツ合わせられたりもするんですか、うん、割と1個強いものが入ってたら他はこうおとなしめにすることが多いので、例えばこのデニムショーツ履いたらトップスは、あまあでもさっきのシャツも背中見せなければ普通だもんね、そういう感じはあるかも、うん、いやそう、そういうなんかスタイリングのバランス的なお話を聞きたいなと思って、うんうん、最初はこれも一発で履くとあまりにもインパクト強すぎて中になんか例えばスウェット履くとか、同じようにこう ある程度ダメージのあるデニムの重ね履きとかしたんだけど、はいはい、デニムの重ね履きっていうのがちょっと狙いすぎててなんかねファッションページっぽくてダサいみたいな、そこにリアリティがあんまり感じられなくて、まあ、結局これはなんかそのまま履くのが一番いいんじゃないのっていうところに着地して、普通にそれこそ上にジージャン着たりとか、はい、スウェット着たりとか、うん、なんかそんな感じで着てます。まあ普通のコーディネートにこれ1個そうそうそう入れるぐらいの、そうそういう感じですね、うん、すごいなんか小沢さんらしいというか、あ多分これ作るのもすごい難しいんじゃないかなと思って、はい、ただ単に大きくすればいいわけじゃなくて、うん、どれぐらい広げたらこのイメージが伝わるかとか、はい、広げすぎたら今度生地が重くて寝ちゃうとか、多分寝ないギリギリのその張り感とかすごい計算して作られてると思うんですよ。なんかその洋服のなんていうのかな、こうデザイン力とか企画力が実はすごくこの一本に集約されていて、ただただこうなんていうのフリーキーなおかしなものじゃなくて、すごくここには意味のあるなんか技術とかセンスが入ってるなと思います。ちなみになんですけど、はい、
もう先ほどからこう性別のお話とかあったと思うんですけど、うん、スカートまで行こうってなったことはないんですか？スカートもね入ってたりするんだよね、うん、あなんかこうスコットランドのバグパイプ吹いてる人たちが履いてるスカートあるじゃないですか、タータンチェックのプリーツスカートみたいな、はいはいはい、だからルーツがメンズにあれば大丈夫なんだけど、なんていうのかな、なんかその無理やり精査を超えたいわけでもなくて、結果的にこう自分が面白いものをピックアップしていったらメンズにはなくてウィメンズにはあったから、まあウィメンズの一番大きいサイズ買ってるっていうのが割と多いっていう、まあ、先にそのウィメンズを選ぼうが先にあるわけじゃなくてっていうことですね。そういうことですね。面白いものが、そう、自分にとってハマるものを探していったら、うん、メンズよりウィメンズの方が、うん、まあいくつかのアイテムに関しては多かったっていう、はいはいはい、感じですね。ありがとうございます。はい、最後が、はい、残りフットウェアというか靴と小物っていうカテゴリーがあるんですけど、はい、ちょっと小沢さん的にこう靴と今靴下を持ってきていただいてて、はい、まあその近い関係にあるっていうアイテムなので、はい、ちょっと一緒にご説明をしていただくんですけど、はいはい、じゃあまず靴からお願いしてもいいですか？はい、これは、はい、あの 7x7 っていうブランドが、はい、この間、まあ、この間っても多分半年ぐらい前だと思うんだけど、うん、初めてランウェイをやって、はい、でランウェイをやった時にモデルに履かせた靴をそのまま販売してたらしいんですよ。でそれを購入したっていう流れになります。はい、それは 7x7 の靴なんですか？ね、厳密に言うとその多分ショーのために福岡にある靴のブランド、ブランドっていうか要はそのリメイクだったり直し、まあ、それ靴に限らず革全般やってんだと思うんだけど、うん、なんかそういう工房があって、はい、そこにそのデザイナーの 7x7 のデザイナーの方がオーダーして特別に作ってもらった、うん、要は古靴、うん、ユーズドのウエスタンブーツをリメイクしている、うん、だからまあ全部違うんだよね、ワンオフの全部違うアイテムと、はいはい、のうちの一つですね。ちなみにリメイクポイントで言うと竹というか、そうそう、なんか一つはウエスタンっていうモチーフが多分めちゃめちゃ流行るんじゃないかなと思っていて、うん、あのファレルがルイ・ヴィトンで表現したようなとか、ね、ビヨンセもいきなりね、うん、なんかカントリーウエスタンみたいなことやったりとか、はい、割とそういうメジャー路線でウエスタン流行るなと思っていて、もともとウエスタンブーツに例えばスラックスとかウエスタンブーツにスーツみたいなことをやってたんだけど、さすがにウエスタンブーツに半ズボンってなんかそれビヨンセじゃんみたいな、ちょっとやばいじゃんみたいな、舞台衣装っぽい ねコスチュームでしょな時にディストリクトっていうか、まあそのユナイテッドアローズで栗野さんがこれを何かで紹介していて、はいはい、それで仕事で代々木上原に行った時に 7x7 のお店に寄って、うん、であるだけ見せてもらったんだけど、はい、結局ユーズドのブーツをリメイクしているので、うん、ちょっとしたサイズ感でどうしてもフィットしなくて、うん、でもしかしたらディストリクトにあるかもなと思ってその足でディストリクトに行ったらやっぱり数足あって、はい、でそこで、1個購入したっていう、うん、だからまあ全てサイズも柄も微妙に全部違うウエスタンブーツです、うん、はい、なんかもうウエスタンブーツって結構もう膝下ぐらいまで行くイメージだったんですけど、うん、なんかこの丈感ならすごい履きやすそうですね、ショートブーツで、それもテクニック的にやっぱすごいなと思うのが、これどうやって写したらいいんだろう、つまりここってブーツのこうトップ、はい、だからなんかこうブーツがこうあるとしたらこうなってここがこう一番先っちょになってるわけですよ、はいはい、でここにこう指を入れてグッて履くんだけど、はい、それを一回カットして逆さまにカトって重ねてなるほど、で多分その革を、その革じゃないのか、その革ではないのか、でもそれを使ってここにこうグローブ編むみたいな感じで編み込み入れてブーツに改造しているっていうセンスがめちゃめちゃいいなと思って、はいはい、でもちろんウエスタンブーツなんでアリゲーターとかあとコンビのやつとかいっぱいあるんだけど、さっき言ったようにその足の形にどうしても合うのを優先していったときに本当はコンビのやつが欲しかったんだけど、これリザードなんだけどこれがあって、まあ結果的に黒なので割と構わず履いてるっ
どんな洋服にも勝手に合わせてるっていう感じですね、めちゃくちゃ合わせやすそう、そうなんですよ。でそんなウエスタンブーツに合わせる靴下みたいなことなんですかね、一応今日ご紹介しているもので全身こうスタイリングできるイメージで考えていて、ジージャン着て背中ばっくり開いてるシャツ着てブカブカの短パン履いてでこのブーツ履くと、た時にソックス何が合うんでしょうっていうところで購入しているシリーズが、まあ、ここにある、すいませんちょっとガンガン履いてるんで汚れてるんですけどあのルーズソックスなんですよ、リブ編み、そうですね、を今回持ってきました、これもだからまとめて見せた方が分かりやすいなと思って、あの3足持ってきたんですけどっていう流れです。それで違う、全部違いますね。一番手に入れやすいのはこれで、これ H ビューティーアンデュースのオリジナルなんですよ。でなんか割とこう丈もあって、でリブもしっかりしていて、で値段的にも多分2,000-3,000円ぐらいで買える、違ったらあれなんだけどでも絶対5,000円はしないはず、でこれ何足も履いてます、で結局まあ、例えばブーツとか履いちゃうとどうしても色移りがして、かかととかあの底とか汚れちゃうんですけど、まあ、そんなに気にしないで履けると、でさっき言ったように短パンがここで終わってて足が出て、でこのブーツ直だとどうしてもなんかバランス的にちょっと収まりが悪いので、まあ、ここでこう、ちょっとこう足元にたるませるような感じで、ルーズソックスを履いてもらうというのがあの僕なりのレギュラーのこれのスタイルですね。そうこれがだからまあ一番、あの購入しやすいタイプです。で次がこれがもう昔で言う本当にもうなんか昭和のスーパールーズと呼ばれたみたいな、だからなんて言うんだろう、ニーハイソックス、膝上ぐらいあるんだけど、これも実はクラスの展示会で見つけたんです。なるほど。だ多分それこれは今期のものなので、さっきお見せしたデニムとはシーズンが違うんだけど、で実際今期スカートも作っていて、きっとスカート履いてこのルーズソックス履いて、まあボリュームのある靴だったり、まあもしかしたらあのイタリアモンのいい靴履くみたいなスタイリングの提案なのかなと思って、でこれはドイツ製なんですよ、でソックスって消耗品なので、僕この時個人オーダーで白2足とグレー1足で3足買ったんだけど、これ1足ね10,000円台、1万後半かな、ちょっと値段忘れちゃったんだけど、すごい、そうだからねこれだけしかまだ履いてなくてあと2足はまだちょっとあのタンスの中にあるんですけど、まあこれはちょっと極端な例で、でもあの、まあ、要はこういうことなんですよ。ここでまあどれぐらい貯めるか置いといて、まあ、こういう感じになるっていう、まあ、それもやっぱりこう貯めるというかクシュって、そうですね、はい、というのがこの2足目、で3足目はこれも絶対手に入らないと思うんだけど、こういうのなんて言ったっけ、ソックスカバーみたいな、要はだから足がないっていうか、あの本当小ギャルの時代にルーズソックスが買えない人用だったのかな、分かんないけど、ね、普通のソックス履いて、でこれを上からあの履いてこうクシュクシュってすることで、こっちはまあ3回に1回ぐらい洗濯すればいいんじゃないかな、ソックスは毎日洗わないといけないけど、確かに、そうっていうすごい便利なアイテムで、でもこれも多分ねどっかアメリカ製とかのやつをどこかで見つけて大切に履いているソックスカバー、なんていうんだろう、これめっちゃ便利ですね。そうで実際は3足1000円ぐらいの普通のスポーツソックス履いて、これを上から履くので、まあ、結局さっきと同じ効果が得られるっていう、っていう感じです。だからもうその手に入れる難易度はだんだん高くなっていくんだけど、まあでもそのアティチュードとしてはそのルーズソックスをちょっとこうスポーティーにモードっぽく履くみたいなことで今日持ってきてます。靴下って、まあ、自分のお気に入りを見つけるのってなかなか難しいアイテムだと思うんですけど、小沢さんなりのこだわりってありますか？スタイリスト全般に言えると思うんだけど、
ソックスめちゃめちゃ買うんだよね、撮影用に、はい、でそもそもモデルに使い古しのソックス履いてもらうわけにいかないじゃないですか、うん、だから多分モデルに着用してもらうときは絶対新品買うんですよ、はい、でそれがスポーツソックスの時もあるしコーギーみたいな高いソックスの時もあるし、うん、わざと3足1000円みたいな安いものを履いてもらったりとか、はい、いろんな場合があるんだけど、とにかくスタイリストって靴下いっぱい持ってるはずなんだよね。その裏話面白い。多分だから僕もその文脈の中でやたらめったらソックスを持っていて、はい、もちろん薄いなんかこう高級なものとか、うん、イギリスで買ったあの本当にチャールズが履くようなああいう丈の長いホーズって、はい、ロングホーズとか、やっぱりスポーツソックスとかいっぱい持っていて、まあ、自分の中でのなんかボリューム感みたいなので今はなんかこういうのいいなと思って、うん、でもまあこれがあれば例えば最近一番履いてるのがあのヘインズとシュプリーム の、はい、あのコラボの4足セットのソックスがあるんだけど、うんはい、確かそれ4足で 4,5 千円なの で、 そ、 う、 そ、 う、ね、そんな感じだよね。なんか例えばあれ履いてこれつけるみたいな、うん、なんかそういう感じですかね、に利用してます、はい、そのソックスカバーめっちゃ欲しいですこれ探したいよね、アマゾンとかで売ってるのかな。いや、まあ、でもなかなかたどり着かないかもしれない。そうですよね。でもそれやったら、うん、まあ極論ですけどその下の靴下は結構適当なものでも成立しちゃ う、 う一応白の方がいいと思うけど、白いソックス履いてればもうこれでもう完全に。そうですよね、はい、なんかやっぱこうクシュクシュさせたいじゃないですか。わかるわかる多分だから短パンの時のソックスってみんな悩んでんじゃないかなと思って。うん、いや本当にそうだと思う、うん、白 T と同じぐらいこう巻いてあーきっとそうだと思う。難しいアイテムだなと思うんで、うん、それすごい参考になったんですけど、2つはなかなか買うのがこっちはね。でこれはあのでもまあこれもそんなに別に安いわけじゃないけど、寄せ置きソックスとして、はい、あの購入をおすすめします、うん、当然今もあの H の店頭で買えるはずなので、はいはい、いやなんかもうさっきのシャツからショーツからスタイリングがすごい見えるというか、うんうん、全身通してご紹介いただけたのがすごい面白かったです。なんか季節もそうだし結構も暑いし、なんかそこでこう冬物のコートなんか大切にしてるなんとかですっていうよりは、割と今その着れるものとか今身につけられるものを提案する方が、うんはい、見てる人も面白いかなと思って、まあ、こんなラインナップになった、はい、オンタイムの、はい、そういうことですね、はいはい、でまあ、あのもちろんその例えば今映ってるウエスタンブーツとかワンオフっていうことだったんで、うんまあ、買えないものももちろんあると思うんですけど、うん、そういうなんかスタイルというか、まあ、こういうふうにちょっと意外なアイテムを入れたりっていう、うん、なんかその姿勢みたいなところは多分あの視聴者の方も真似できる部分があると思うので、うん、もし参考になれば幸いですということで。そうですね、はい、はい、ということで、小田さん今日はありがとうございました。こちらこそありがとうございました。